ゴールデンウィーク明け、初めての休日のことである。本人が体験した覚えのない記憶のある人っているものですか？私にとっては日常生活の一部となったファミレスでの階段取材でのこと。証券会社に勤めて4年目という青年、マディさんは開口一番そうおっしゃられた。はい、意外とおられますよ。でもそういうのは階段というより普通に見られる記憶の混乱みたいなものがほとんどじゃないでしょうかね。実際私にも辻褄の合わない昔の記憶がある。幼稚園くらいの頃、テレビアニメを特集した子供向けの本をむさぼるように読んでいるという些細な思い出なのだが、今思い起こしてみれば、その本に出てきたアニメ番組はもっと後の時代に放送されたものばかりだったのだ。つまり少なくとも小学生以上の年齢になって見た夢か何かを幼稚園時代の記憶と誤って思い出にしてしまっていたのである。記憶違いというものであろう。意外とこういう虚偽の記憶を持っていて、それに気づかないまま日々を暮らしている人はたくさんいるのではないかと思う。そうですか。階段としては弱いでしょうか。弱いというか、そのテーマでは一つすでに作品を投稿しておりますね。かぶってしまったらちょっと困るかな。そうですかと、申し訳なさそうにマジさんは少しうつむいて苦笑された。がすぐに私の目をまっすぐに見て、いやー、こういう話はあまりないと思うんですけど、話していいですか？その熱心さに尋常でないものを感じた。私は笑顔でどうぞとお話を促した。マディさんにはそのような体験した覚えのない記憶があった。いつの頃から頭の中にわだかまっているのかは本人にも定かではないが、少なくとも社会人になった頃にはそのイメージが脳内に固まっていたらしい。こんな記憶だ。私は古い西洋風の建物の中を歩いているんです。そこにはたくさんの蝋人形が壁際に並んでこちらを見ています。恐ろしくリアルな人形なんです。その視線がとても不気味で、私は顔をしかめながらそこを通り過ぎようとします。すると人が現れます。黒い洋服にモノクル姿の老紳士です。彼は私に一礼しますが、私は嫌悪感をあらわにして、おじいさん、僕この老人形が怖くて仕方ないんだけどと苦言を呈します。老紳士はにっこり笑いながら、老人形ですからと答えます。答えになっていない答えに私は心底呆れた気分になってしまいます。と言ったような内容だ。夢ではないのか。いや、夢でしょう。何度も何度もマジさんは自問自答した。だがあまりにも細かいところまでビジュアルを覚えているのだという。ぼんひゃくな夢とはリアリティが段違いなので、到底夢だとは思えないという結論に落ち着く。その上、いつも何か仕事が一段落した時や、お風呂に入ってリラックスしている時などにふっと思い出してしまう。まるで、忘れてはいけないと脳が言っているかのように。一方、呆れた気分になった後の記憶は尻切れとんぼ。
西洋館もしくは蝋人形を展示したイベント会場などには過去に一回も行った覚えはない。両親にも何気なく確認した。ひどく小さい頃の思い出でもない。よく聞くデジャビュとも何か違うような気がする。やっぱ夢か。いや違うと再び思う。よくわからないがこれは現実の記憶だという確信が頭から引かない。忘れた頃に思い出す。なんで自分自身がこんな気持ちの悪い記憶にとらわれているのか、マディさん自身にもわからずほとほと困り果てていた。仕事を覚えようと一生懸命でヘトヘトに疲れていたのは事実だったので、ストレスのせい、心の迷いのせいと割り切り、本を読んで禅や瞑想などを勉強し、邪念を振り切るような努力はしていたという。そんなマディさんにも彼女ができた。年下のちょっと勝ち気なサバサバした性格の子だった。仕事は相変わらず忙しかったが、なんとか時間を工面して彼女の休みの日には丸一日デートを楽しむくらいの関係になっていた。そんな出会って3回目くらいのデートの時である。ん？どうしたんだろう今日。具合でも悪いのかな。その日彼女は明らかに沈んだ様子で待ち合わせ場所に現れたという。どうしたの？今日は予定を変えてゆっくりすると尋ねるマディさんに、彼女は憔悴したような笑みを見せ、ありがとう。私、ちょっと疲れてるみたいなの。と言う。もしかして何か悩み事？うん、実は。聞くよ、言ってみ。誰も信じてくれないよ、こんな話。なんで？僕は信じる。聞かせてくれって。長く沈黙した後、話しやすいとこ行こうと彼女が切り出したため、近くの喫茶店に入った。そこで、ぽつりぽつりと彼女は自分の身の上に起こったことを語り始めた。あのね、この頃、ノイローゼみたいなの、私。何か悪夢みたいな、妄想みたいな、なんて言えばいいんだろう。体験したこともないような、おかしな記憶が心の中に浮かんじゃって、それが最近、フラッシュバックっていうの？やけに頻繁に思い起こされて、もう困っちゃってるんだ。どんな記憶かって？私ね、ベルバラに出てくるみたいな建物の中にいるの。そこには、たくさんの人形が壁際に並んでこっちを見てるの。生きてるみたいにリアルな人形でさ、私怖くなっちゃって、足早にそこを逃げ出そうとするんだけど、どっちに行っても人形、人形なの。途方に暮れていると人が出てくるの。タキシードみたいな服を着たおじいさん。私、ああ、人がいたって思って、出口はどこですか？ここ怖いんですけどって詰め寄るわけ。そしたら気づいちゃうんだ。そのおじいさん、テーブルの上に乗ってるんだよ。っていうか、下半身がないの。上半身だけがテーブルの上に乗ったまま、会釈したりにっこり笑ったりしてる。私が怖くてガタガタ震え出すと、そのおじいさんは言うの。蝋人形ですからって。意味わかんなくてすごいキモくて、
私泣き出しちゃう。でもその後が思い出せない。っていうかそこに至るまでの記憶もない。絶対これ妄想に違いないって思うんだけど、お風呂に入ってる時とか一息ついた時とかに絶対に思い出しちゃう。心の病気なんだ。マジどうしよう。彼女の話を聞き終わると同時に、それだとマギさんは叫んだ。老紳士は上半身しかなかった。テーブルの上に乗っていた。聞けばストンと腑に落ちる。確かにそうだった。思い出したよ。君のおかげだ。あの紳士はお化けだったんだ。そうか、あんな鮮烈な記憶なのになんでそんな大事なこと忘れてたんだろう。なんだ、ウケるな。キョトンとする彼女に経緯を説明した。自分も似たような奇妙な記憶に悩まされていたこと、彼女から話を聞いて自分でも忘れていた記憶のディティールの一つを思い出して、とても今興奮していること、おそらく自分の壁の記憶が彼女に伝染したのだと思うけど、それを自分自身とても不思議に感じているということ。ねえ、他に思い出すことはないかい。もしかするといろいろと忘れていることがあるかもしれない。それを思い出せば、老人形ですからっていう老紳士のおかしな言葉の意味もわかるかもしれないよ。我を忘れて彼女に詰め寄っていた。彼女は泣きそうな顔をピクピクと引きつらせていた。その日を境に二度と彼女とは会わなくなった。今から思えば、あの時の私は普通じゃなかったと理解できます。でも、結局あれはどういうカテゴリーに分類して良い記憶だったのでしょうかと、マジさんは真剣な顔で私に質問を投げかけられた。あまり深入りしてはいけない領域の話だと思いますと即答した。すでに霞んだ記憶を文章化していたこともあって、マギさんが例の記憶をすべて思い出したとき、とてもまがまがしいことが起きそうな発想しか私には浮かばなかったのだ。これは多分、あの話と同じ類の何かだ。今では思い出す頻度もだいぶ低くなってきたので、新しい彼女を探してみようと思いますと、最後にマディさんははにかみながらおっしゃった。